南高校の関間と申します。1、2、3並べ、3マスと4マスと2つあるんですけども、3マスの方で説明します。縦でも横でも斜めでもきちんと1、2、3と並んだら勝ちです。で、1、2、3の順に置くんですけど、実は1、2、3順に動かさなきゃいけないというところは難しいんですね。1、2、3の順番で動かします。ですから、1番動かしたときにひっくり返します。裏でも表でも並んだら勝ちです。次に2番、3番、また1番に戻るということですね。で、どっか1番と置きます。相手もどっか1番と置きます。次に2番と置きます。当然止めないとダメですね。ですから2番を置きます。で、3番をどっか置きまして、3番と置きます。この置き方だけでなんと15,120通りもあります。で、次に1番から動かすんです。隣が空いてたら隣しか置けませんから、ここに動かします。次相手は1番ですから、どちらかですね、どっちかに動かします。で、相手は2番ですから、2番はここにしか来れません。で、2番またこっちしか来れませんね。3番もここしか来れません。3番3択ですね。3番。で、1番がまた動かします。で、1番。で、相手が2番。2番はどっちからですね。ここに入って、1、2、3で勝ちと。こういうゲームです。